こんにちは。あ、こんにちは。まあ、早いもので、いよいよね、有馬記念を迎えます。はい。この動画もね、無事、とりあえず、初めて、最後の G1 をね、迎えることができました。いろいろね、あの会社の中で順番があって、順番に回していたんですが、最後ちょっとその順番を破る形で西谷記者には登場していただきました。というのも、今年 あのうちの大阪スポーツのスタッフでは、G1 の成績が、トップで、しかもただトップというよりはね、あの他が不甲斐ないのもあるんですが、かなり飛び抜けた的中率を誇ったので、来ていただきました。ありがとうございます。その実績をね、フルに、生かして、なんとか最後のね有馬記念しっかり当てて、皆さんにね喜んでもらえるようよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。で、まあね、あのご存知、本紙を買っていただいている方はご存知ですが、週の頭にね西谷記者の場合は予想を公開してしまうので、いろいろ縛りがある中でね、今まで、まあ、実績を積み重ねてきたわけですが、の有馬記念の枠順が、はい、先ほど公開されました、はい、若干カメラのフレームが揺れてるのはちょっといろいろ込み上げるものをこら、ね、あのこらえるのは大変だというところなんですが、西谷記者の本命お願いします。7枠14番のスワブリチャードです。絶句してましたね。そうですね、もうちょっとうちが欲しかったですね。はい。まあ改めてその予想の根拠となったところをちょっとお願いします。そうですね、まあ、ジャパンカップを見ても結果を見ても分かると思うんですが、ワンツー 1位と2位が、前走天皇賞のあの道枠を走ってない馬が、まあ、上位に来たっていうことからも、うん、やっぱりあの、道枠馬場を走った馬で秋の王道 G1 参戦してきてる馬っていうのは、やっぱ最後のああいう中山のタフなレースでは、ちょっと割引が必要かなと思いまして、うん、で勢い、上昇度という意味では一番あるのがスワーブリチャードかなと思って、この馬を本命にしています。まあ、担当でしたから、はい、取材も密にされているでしょうし、馬の、ね、状態もよく見ていると思いますが、はい、変わってきた点というか、その、ね、まあ、2歳重賞の時にはブレスジャーニーに負けたりもしてましたし、まあ、クラシックも、ね、手が届きませんでしたが、はい、変化というのはどのあたり？そうですね、春の時点では結構まだ子供、体も精神面でも子供で、競馬でもそうですし、調教でも結構抜け出して遊んだりしたりするようなところがあったんですけど、この、まあ、アルゼンチン共和国杯から、ですね、一夏越して体もかなり大きくなってますし、うん、で気候も結構しっかり抜けて、うんうん、こうなったらいいなって春に言ってた体に今ちゃんとなってるっていうのは、なかなかならない馬もいる中で、そうですね、そうですね、そういう理想の体に近づいてきたっていうのは、やっぱ走る馬の一つ特徴かなと思ってます。まあ選んで東京をね、あの使ってるのかなって使い方をしてますが、その日回りに関してはどう考えてますか？もともとあの皐月賞でもそこそこのところに来てるんですけど、はい、あの当時皐月賞っていうのは先行して内有利の、うん、うちの馬が全部上位に来たんですけど、ね、この馬は外回って最後いい足で伸びてきてましたし、はい、あれ見ると別に右回りがダメっていうんじゃなくて、うん、左回りの方がベターっていうレベルだったと思うんですけど、今だったらかなり体もしっかりしてますし、す、ね、手前もしっかり調教でも変えられてますから、うん、特にそこを問題点と考える必要はないかなと思ってます。なるほど。となると、外枠が余計に恨めしいという、はい、ただ、まあ、外枠でもし勝つようなことがあればね、来年以降もさらに楽しみになりますので、そうですね、その辺の力を、うん、勢いを見せてほしいと思ってます。はい。これに続く評価の馬は何にしましょう？はい、相手は北さんブラックにしました。はい、そうですね。まあ、あのテレビの前のね、あの見てる方も盛り上がったでしょうが、すごい引きは本当に一番欲しいところを引き当てるっていうのは、やっぱ持ってる馬で持ってるジョッキーなんでしょうね、なんだなと思いました。そうですしね、はい、はい、もうこれはもう、
外枠に入ればもちろん評価下げようかなと思ってたんですけど、うん、もうこの枠に入った以上は、まあ、相手以下には下げられないかなと思ってます。流れはどうなりますかね。そうなると、まあ、北三ブラックが、まあ、行く形になると思うんですが、はい、まあ、そんなに流れ早くならないと思うんで、まあ、やっぱり北さん向きのペースになるのかなとは思ってます。うん、難しくなりますね。そうなるといよいよ本命の馬の、ね、競馬が ね、 そこはもう、まあ、ね、今回こうやって枠順が出てから、ね、予想ができるということで、まあ、いろいろその辺西谷記者も心動くところがあったとは思うんですが、はいはい、続いてというか以下はどういう感じにしましょうか。まあ、タワナには、山勝エースをしました。まあ、もう単純に内枠だからだろうって言われそうなんですけど、まあ、それももちろんあるんですが、まあ、とにかく状態がかなりいいと、うん、先週から乗った、2週続けて池添ジョッキーが乗ってるんですけど、はい、今週の方がガラッと良くなるって言ってましたし、うん、まあ、本当に厩舎の人に聞いても調教さんに聞いてもジョッキーに聞いてもみんなが今絶好調だっておっしゃっているので、これはかなり、状態面では押せるかなと。言うてもね、去年は、まあ、本当に上手に立ち回って4着でしたけど、 そうですからね、まあ、その辺の距離の不安っていうのももうないはずですから、はい、その辺は自信持っていけると思いますし、この秋2000は、まあ、天皇賞はああいう馬場で全然ダメでしたし、はい、まあ、前走も結構外枠が話題になったかなっていうところで結構不完全燃焼の競馬が続いてますし、うん、東京は結構コーナーがゆったりしているのであんまり向かないんですよね。そうですね、中山とか札幌とか、うん、ああいう、ね、結構タイトなコーナーで走ってる馬なので、やっぱその辺で東京は本質的に合ってなかったのかなと思うので、成績はそこまで悪くても、うんうん、ここの中山の 2500m だったら巻き返せるかなとは思ってます。そうですね、まあ、この辺りが、はい、まあ、ファンの方々もね、この枠引いた時点でちょっとね、山勝なんかはね、おっと思う人もいるでしょうけどもね、まあ、来ればいい配当になるので、ね、はい、ちょっと面白いかなと思います。そうですね、まあ、この1年間自分の予想を振り返ってみていかがでしたか。馬券ではあんまり当たってたのかなという気はするんですが、はい、まあ、結果的にそれだけ当たってたというのは、まあ、担当厩舎の馬が結構自慢を勝ったり上位に来てくれたっていうところで、その辺でまあ関係者の方にいい話を伺えたっていうのが結構大きかったかなとは思います。まあ、来年もファンの方々にね、得意なる情報を、そしたら、はい、発信し続けていってください。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。はい、また来年もよろしくお願いします。はい、はい、失礼します。